こんにちは。超初心者のためのピアノレッスン、ボヘミアン・ラプソディ、その14です。前回は間奏部分の最後の部分でしたね。ここまででしたので、今日は ここまでやりたいと思います。それでは前回どこで終わっていたかっていうと、こういう風になっていましたので、まず右手この辺にいましたので、こっから調が変わりますね。今度はラから始まる調に変わります。でラとドのシャープとミ、この3つの音を8回、1、2、3、4、5、6、7、8、この時の左手は、この前はここにいましたので、すぐ隣のラですね、シのフラットにいましたので、すぐ隣ラ、1、2、3、4、5、6、7、8。でその後 I see a little silhouette of my scaramouche scaramouche ってなりますが、ここはえっ、ー、と3つの音を同時に弾いているので、左手は何もないので、場合によってはこう右手と左手に分けて弾くか、これそれも難しければ、 I see a little silhouette of a man って歌ってるのは、レードドドドレードドドなので、その音だけやってもいいかと思います。まず全部の音を説明しますね。この後5、6、7、8回やった後、ラとレとファのシャープ、この3つの音、ラとレとファのシャープ、これを同時にこうやりますね。そしたら次、さっきやったラ、ドのシャープ、ミっていう和音、これを2回、ここは I see a のところですね。 I see a としましたら、次はラは同じで、今度はドのナチュラル、ドの普通のドとラド、そしてミのフラット、これを1回だけですね。そしたら次はさっきと同じラドミラとドのシャープとミ、これを1回ですから、I see a little までですね。I little silhouette までです。シルエットのシルまでですね。はい。もう一度やりますね。同じのを2回。今度、ラ、ド、ミのフラット。ラ、ドのシャープ、ミ。となります。I see a little, I see a little silhouette。ここは打ったと同時にやる方は I see a little seal っていうふうに、これを2回やっても全然問題ないと思います。ただ和音の中に入っていればいいので、一応楽譜ではタンタタタンタンっていうふうに書かれています。こういうふうに書かれていますが、それがタンタタタタンになっても、ほとんど誰も気づかないというか、歌と一緒にやる場合、そうじゃないとちょっとやりにくいかと思いますので、 I see a little seal、 または、楽譜に書かれている通りですと、この後は、
あ、ほとんど同じですね。さっきやった I see a little seal とほとんど同じ動き、動きは同じで、最後が2回になるだけです。ですから、シルエット、シルエットのエットから、エット、オブアンマイ、スカラ、スカラのところが、スカラってなるだけであって、それ以外は全く同じですね。だから、エット、シルエットのエットからやりますと、エット、オブアンマイ、スカラ、最後のところが、スカラ、さっきは、シル、シルエットのシルってこう一回でしたが、それがスカラ。でもここは一回でも二回でも全然問題ないと思います。では、I see a little silhouette of a man スカラまでやりますと。と書かれています。歌と一緒にやりますと。I see a little silhouette of a man スカラとなりますね。これは3つの音つかむの大変なので、左手をこのラを加えると左手はいつもラでララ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 ラ、このラを左手に担当させればこの方が楽な方はこれでもいいと思います。で、これでも大変という方は、I see a little silhouette of a man。ここは、スカラの時は、こう上がるんですけど、レ、ドのシャープ2回、普通のド、ドのシャープ、そして、レ、ドのシャープ2回、普通のド、スカラの時に耳、っていう風に歌と、同じ旋律でやるといいかと思います。 I see a little silhouette of a man スカラ。はい、それではその14はここまでで、では感想の最後のところからここまでつなげてやりますと、タラララララララなります。では次回は でその後がちょっと複雑ですね。はい、それでは、その14はここまでで、その15でお会いしましょう。ご視聴いただきましてありがとうございました。